すいません、アデイギターを持ち替えましてロックの始まりでございます先週の土曜日にちょうど僕がアルバイトしてる老人ホームのデイの送迎やってるんですけどちょっとガラッと変わるんですけどね、その時のそこの施設の祭りがありまして、このアコースティックギターと秀一郎さんのキーボードだけでファンキーモンキーやったりね、こうやったんですけど、いやーやっぱりこう機械がいろいろ変わっても同じ人が弾いてるなって感じですごい最高なライブだったんですけど、今日はフルバンドで皆さんお楽しみいただいておりますでしょうか。ありがとうございます。あいにくの天気もちょっと天気ほど違ったんですけど、朝来る時小雨が降ってたんですけど、皆さんの帰る頃はもう晴れてると思います。ここから先はちょっと矢沢ロックをやって自分も明日から頑張りたいと思っておりますので、皆さんと一緒にロックンロール並びに A ちゃんコールよろしくお願いします。続けていきます。ロックンロールバー運んでる